はい、皆さんこんにちは、マイクです。今回もご視聴ありがとうございます。今回はですね、手作りマスクをですね、いただいたので、これをね、使っていこうと思ってるんですけども、それでですね、皆さんこれ手作りマスクとかですね、この今つけてるようなこういうサージカルマスクですけども、一回で使い捨てにするとか、一回使ったらすぐまた洗ってっていう、そういう手間がかかりますけども、それをですね、解消する方法としてですね、マスクの中にですね、中敷きを1枚入れたいと思います。それでですね、なかなかガーゼもですね、今薬局で手に入りにくくなってるもんですから、まあ、なんかいいものはないかと探してたところですね、一応この使い捨てマスクの原材料がですね、ポリエチレンですかね、ポリエチレンとかポリプロピレンとかですね、そういう素材だってことが分かりまして、一応不織布ですか、そういう素材らしいんですよね。で、不織布っていうとですね、一応100均でこう探してきました。不織布タイプっていうんですね、これですね、水切りフィルターなんですけども、こちらの方をですね、切って使えばフィルター代わりになるんじゃないかということで、今考えたので、これをですね、一度マスクの形に合うようにですね、内側に収まるような形でですね、一回切ってみたいと思います。はい、これどうですね、こんな感じで、今ここ赤い線は私が後でこう、ハサミでですね、ちょくちょく切るために印をつけて、まあ真ん中にこう印をつけたんですけども、一応このダイソーさんでね、売ってるこの水切りネットが不織布なもんですから、これをですね、内側に挟むような形でですね、一度作っていきたいと思います。これでですね、ハサミがありますので、ハサミでですね、カッターでもいいかもしれないですけどね、こう、ジョキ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 と切れるかな。簡単に切れますね。ハサミでですね、ジョキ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 と、こんな感じで、そそこは筒になりますので、これをですね、またさらにですね、これをまた2枚ですね。こうなるもんですから、これですね。こう今度ですね、ここのところをですね、真ん中を、除き。これはですね、まあ適当でいいと思いますね。要はね、マスクの内側の方に入れるもんですから、マスクからこう大きくはみ出てしまわなければ、全然いいと思います。こんな感じですね。で、これをですね、また重ねて、重ねてですね、こういう感じで、これ取り扱うときはですね、動画ではちょっとあれ集落してますけど、なんか手袋かなんかね、はめてやるといいかもしれないです。こんな感じでジョキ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 と、そうするとですね、これ今これで4枚できました。で、あと残りがですね、残りがあとまたここで、これをまた半分にするわけですね。真ん中でジョキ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 と切ります。ジョキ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 と、そうするとこういう風になりますか。それで、またここで半分に、
そして最後にもう一個、まあ、長方形が2つありますので、これをですね、またさらに半分にします。結構ですね、やり始めると楽しいですね、これね。ちょっと手間かかるような感じしますけど、本当にちょこちょこっと作ってしまえば、これで4枚で、こちらも 4枚なので、計1つのね、あの袋で8枚ですね。8枚作ることができました。ということで、これで55枚入ってますので、ね、もう本当に1年分以上ありますね。あの400個以上作れるっていう、そういう計算になりますので、これをですね、1枚1枚ですね、例えば、これを作った、これ1枚ですね。1枚をこの手作りマスクの中に挟んでですね、こういう感じですね。これで、まあ大きさはですね、あのはみ出る場合は、まあ、あの折り曲げるか、まあ、切ってもらったりして、こういう感じですね。ここで、あ、ぴったりぴったりぴったり。女性の方でね、あの小さめのマスクの場合は、まあ、あらかじめもう小さめに切ってしまって、ね、あの形に合わせて切ってしまえばいいので、こんな感じですね。結構ねフィットしますね、うん、これで、まあ、1枚のマスクをですね、あの、まあ、複数回に分けて使えたりですね、あのこの布マスクですね、その中に中敷きするためのマスク、これあるとすごくあの衛生的でね、いいと思います。こんな感じで。で、取り外してもですね、結構ね、不織布ってこう、中でこう、くっついてるんですかね、なんかね、こう、結構こうフィットしますので、もう本当に、すごく、こうね、自然ですよね、これ。全然自然で、ね、今適当に切ったんですけども、ちゃんとフィットしてますしね、ずれることもないですし、本当に、すごくおすすめなね、やり方で、なんですよね。で、今薬局でガーゼとかあまりもう売ってませんので、もう 100均でですね、この水切りフィルターの不織布タイプというもので、まあこれ、今回私はこういう感じで、マチ付きのこの箱型のものを購入したんですけど、これ100円ですけど、あの、いろいろ三角コーナータイプとか、円筒状のあのタイプとかもあるみたいなんで、3種類ぐらいありました。いずれもですね、50枚とか40枚とかそのぐらい入ってますんで、あの薬局にガーゼがなくてもこういう不織布ですね、もう本当あのマスクの素材なのもんですから、これであの、ね、男の人はですね、まあ、朝ひげ剃りますで、夕方になるとやっぱりちょっと生えてくるんですよね。で、それでちょっとケバケバしちゃったりして、あの、こういう使い捨てマスクもですね、もう使ってられなくなるんですけども、まあ女性の方はファンデーションですとかね、お化粧や何かがこう、裏面にですね、あの内側のですね、あのマスクにのところにこう、ついちゃって、ね、あの、それでまあ取り替えたいっていう方は多く見えると思うんですけど、こういう不織布やなんかをですね、あの、中に挿入して、あの、利用しますと、この、これだけ捨てればですね、あの、いいと思いますんで、そうすれば、あの、本体のマスクの方は汚れずに済むと思います。いかがですかね？こんな感じでですね、あの、100円の、ね、この不織布ですね。意外に盲点ですけども、これが、あの、結構大量にですね、ありますので、あの専用品じゃなくてもですね、十分その、耐えると、大会のですね、マスクのフィルター代わりになるということですね。今回はこういう動画を上げさせていただきました。いかがでしたでしょうか。今日はですね、そんな形でですね、これにて失礼いたします。どうもご視聴ありがとうございました。もしよろしければですね、チャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。それでは、マイクでした。